長室の松本さんのお話をされた ICT 企業の素晴らしいこのプレゼンテーションのおかげで、何しゃべればいいんですかねっていうところもあるんですが、今日はICT ということをテーマに話をしてほしいというところがあるんですが、実は松村さんもそうだったようにですね、ICT の活用ってどうしても風土改革だったりとか、保育業界の今抱えている問題だったりとか、そういうところをまずは整理をして、それでどう効率的に変えていくんだろうなっていうところにやっと追い詰めるところなんですよね。ICT ってどうも最近目的化されがちなんですけど、ただ単に保育園の何かを解決する手段として、使う、先ほどプレゼンもされてました効率化だったり時間の省力化だったり、いろんなことがあると思います。なぜそれが必要なのか、それは今松村さんが、一般社会の目として僕たちを見たときに、そういうふうな目で今見られている中で、私たち変わらなきゃいけないよねという問題提起をしてくださったんだろうなというふうに考えています。そんな観点からですね、今日お話をさせていただきますが、私もしかしたら ICT のこと話終わるかな、大丈夫かなとちょっと心配です、が、できるだけですね、現場の方に即した形でお話ができればなと思っています。で、そしたら今日のスタートはですね、前テレビ番組であったしくじり先生、私しくじり先生で喋り始めると話しやすいな、この ICT までのに至った経緯はと思っているので、ちょっとその話もさせていただきます。で、まず自己紹介させていただきます。私は東京の町田市というところで、社会福祉法人両美という、法人でですね、ハッピードリーム鶴間という、保育園、110名定員、もうすぐちょっと定員増やすんですが、110名定員の保育園、本園と、この4月から分園を26名定員に開きまして、東京では珍しく、民家のリノベーションという、手法でですね、本園から歩いて2分ぐらいのところに、保育園を作ってやっているところで園長をしております、土橋和俊と申します。で、法人としてはですね、中野区に大きなのが一つ、それから中野区もやっぱり分園が一つ、それから町田市、同じ町田市にも、90名定員の南美しの保育園というのがね、私たちの本部園、最初の園なんですが、平成17年に開園した園です。こちらの方が、ありまして、あと平成24年かな、に横浜市が待機児童ゼロになりましたって、嘘って言っちゃいけない。なりましたって言いましたね、人がね。あの時にちょうど開園したハートの森保育園というところもやっています。で、うちの法人の特徴としてはですね、ここにも先輩園長先生方いらっしゃって、ちょっと話しづらいです、だいぶ。私たちの法人の特徴としては、一切世襲ではないというのが珍しい特徴です。理事長から今、職員数どうだろう、200人ぐらいなのかな、全部で。誰一人血縁がないというですね、法人で、あります。なので私は理事長の息子でもなければ血縁でもないんですが、今しっかり仕事は理事長から任されて経営者としてやってますので、よく仲間からは日本一自由な雇われ園長と言われています。変な話ですね、保育園業界、いろんな先ほども問題提起していただいたようなことありますが、うちの法人でも園長が4人クビになりました。子どもたちのためにならない、職員のためにならない、保護者のためにならないという時には、私たちは会社組織に似てる法人体なんですね、組織がね。なので、4人が、退職をして新しい園長に代わって、今はみんなが同じ方向をできるだけ見ながら進めているので、各園も独立採算じゃないけど独立して、各工夫をしながら一つの理念方針のことをやっているような、そんな法人です。で、私自身はですね、なので、平成20年から社福でお給料をもらい始めて、いきなり管理者として働き始めた人間で、全く戸様です。元建築会社の営業マンです。で、建築会社の方でいろいろ働いていて、企画営業部っていうところにいて、子育てマンションっていってもマンションの1階に入る、マンションの1階に保育園が入るマンションで、子どもたちが育つのに特化したようなマンションが賃貸でできないかなとかですね、そんなことをたくさんやってる中で、いろんな保育園の先生に知り合うことができて、だんだんこの保育という業界の魅力に取りつかれて、
そんな話を理事長、今の理事長、当時はこの建築会社の社長だったんですが、にしていたところ、やっぱり理事長もちょっと特殊な経歴があったので、社長、理事長がですね、社福を作って、じゃあ子どもたちのために、素敵な教育と保育を提供していこうということになって設立したのが、私たち社会福祉法人両美です。なので、保育園のこと全く知らなかったです。経営のことはね。保育のことは相当勉強しました。この平成20年に移るまでの5年間ぐらいは、長崎の有名な先生のところに行って保育を聞いたり、それこそこの近くでもたくさん素敵な保育をしているところがあって、そういうところで保育を勉強したりしましたが、経営というところでは全く素人でした。また私は建築会社だったり一般企業とどんどん関わる仕事をしていたので、一般常識で生きてきました。そういった中で保育園業界に飛び込んだ時にですね、まあびっくりした、すごかったですね。もしかしたら最初から、ね、保育園に働いている方だとわからないことがあるのかもしれないけれども、残念ながら自分が作った法人で、まあ、法人作ってからしばらく私は仕事の方は建築の方をしてましたけど、恐ろしかったですね。いろんなことありました。そんな話をしくじり先生として今日お話をして、それがどう ICT につながったかをお話ししたいと思っていますが、最終的にはやっぱり当たり前は当たり前だべというところから働き方改革をして ICT の話につながっていきます。ただ ICT の話までいくかなというちょっと心配があるんですが、そんな話をしていきます。フード、私もこの5年間もうフードという言葉に、取りつかれるようにいろんな改革をしてきました。でも改革をする前、どうですか、ね、転職されたことある方いらっしゃるかな。転職って僕にしてみると、もう自分を全て捨てて新しい職場にでいかに役に立つ人間として働けるか、もうそこにしか意識なかったんですよね。転職は転職だから自分はその職場に合わせて生きていかなきゃいけないと思いました。その当時だから30ちょっとですから、まだ全然バリバリ働けて、自分も変えていけるなと思っていました。でもね、恐ろしい世界でしたね。でやはり、サービス残業はやる気の証、暗黙の仕事の持ち帰り、それから有給はインフルエンザとかだと当然できないんですよね、保育園ってね。そういう時に使う制度だから、有給取得率の何パーですかね、病気になった割合のパーセンテージでしたね。それが当たり前でした。一つだけ言えるのは、うちの設立した保育園は保育は素晴らしかったです。未だに当時のものがしっかりと認めていただいて、いろんな評価をいただいてますし、いろんな賞もいただきました。でも現場はこんなでした。で、その中ね、本当にね、最初にびっくりしたのは、僕はもう男性 99% の社会から女性が 99% の社会に来たので、毎日誰かが泣いてるんですね、園内でね。あ、保育園って毎日誰かが泣きながら相談に来るような、大変なお仕事なんだと、そこを受け止めようとしました。でもふと、本当だったら一般的な感覚に戻った時にはそんなことありえないんですよ、本当はね。だけど合わせよう合わせようって言って、自分を自分でマインドコントロールしようと、管理者ですからね、私副園長として入りましたので、園長はお飾りだったんで、私が実質責任者なので、お飾りしたら怒られちゃう、カットしてください。もう流してますからライブしちゃってる、はい。お飾りだったので、まあ、僕が責任者だったんですね。 でもそんな中、もうサポートすることに決しました。で、組織なかったです。もう現場至上主義でした。管理者はもうそういう意味では、職員が働きやすいようにやるようなサポーターみたいなもので、指示命令系統なんてものは一切存在しなかったんですね。それが一般的な組織形態と大きく違うなと思ったところだったし、子どもたちのためなんですよ。子どもたちのためなんだから、残業はしないと明日の準備ができません、行事の準備ができません。アホな話あるかって今だと思うんですけど、やっぱりそういうことが当たり前でした。で、人生を有意義に生きるってどんなことだったっけって本当にもう考えましたね。でも職場に合わせることが大事で、自分が変わればいい、自分を変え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 ればいいっていう洗脳状態、自己洗脳で行って、
頑張ってました。1日16時間働きました。で、僕保育園までね、片道車通勤で2時間かかるんですね。そうすると行って帰って4時間かかるんですよ。もうそれで寝る時間わかると思うんですけど、でなおかつ僕は家族がいて、女房とあと娘が2人います。もう子供と関わる時間なんてほぼありませんでした。で、休みなく働いたっていうのは365日ではなかったです。3ヶ月間で1日休み取ってましたっていうぐらいでした。それぐらいやらないと終わらなかったし、終わらないような気がしていました。嘘でしたけどね、結果的にはね。1月1日朝8時から仕事してました。仕事をすることで不安を解消するっていう、だんだんおかしいでしょ。おかしいんですよ。自分が壊れていくことに全然気づいてなかったんですね。今日はしくじり先生の話なので、全部実話です。僕すっごい頑張ったんですよ。何ヶ月も何ヶ月も頑張ったけど、職員も僕も誰も幸せにならなかったんですね。職場で保育だけは良かったです。でも、職員は毎日泣いていたし、離職率、先ほどお話ありましたけれども、高かったですね。もうみんな逃げるように辞めていく子もいました。誰一人幸せにならない、頑張ってるのに16時間働いて、休みなく自分を捨てて働くとどうなるか、完全に壊れました。これ壊れたのはですね、働き始めて何年経った時かな、1年ちょっとで壊れ始めた自分に気づいたんですけど、完全にですね、うつ病になりました。僕は、今はね、誰言っても信じてもらえないんですけど、結構真面目でね、ナイーブなんですよ。で、一生懸命でストイックなところも、まあ、ストイックな人こんな太ってないんですけど、ストイックなところもあって、でもね、もう完全に医者から、明日からもう職場に出てはいけないと言われました。で、そこから4ヶ月間、その4ヶ月ってどんな時か知ってます？僕が園長として、今のハッピードリームを鶴間、ハッピードリーム鶴間を開園して1ヶ月目の話でした。1ヶ月目開園してから園長急にいなくなりました。で、4ヶ月間本当に休みました。何もしなかったです。で、人間というのはすごいなと思います。やっぱりそういう期間のことをほとんど記憶にないんですね。4ヶ月も休んだんだけれども、自分の中の感覚で2週間ぐらいの感じですかね。やっぱり都合の悪いことは脳が忘れようとしてくれるんだなっていうのをね、後で思い返しながら実体験で思いましたけど、僕が風土改革をしなきゃいけないっていうふうに思ったのはそれがきっかけです。職員は誰も幸せになっていない、当然プライベートも楽しめていないし、休みも取れていない、有給も取れていない。で、サービス残業が当たり前のような形になって、一番怖いなと思ったのは、それを子どもたちのためにやってるんだからということで、自分で自分をそういう形で働くものだと思い込み認めてしまっている職員の集まりでした。園長先生たち思うと思うんですけど、保育士っていう仕事、保育者っていう仕事って、僕も建築業界からこっちに移ってきましたけど、職人さんと一緒なんですよね、感覚がね。本当に自分のやってる仕事を突き詰めて素晴らしいものを作り上げていきたい。自分の仕事を一生懸命やることで、子どもたちの成長を本当にいいものにしていきたいと思っている真面目な集団なんですね。なので、そういうことが起こってしまったんですけど、でもね、分かりました。嘘つきながら頑張ってきたけど、結局人には嘘つけても自分には絶対嘘つけないんだなっていうことが本当によく分かったんで、そのしくじりからの転換として、もう一度自分らしくやってみようと思いました。例えば先入観だったりとか思い込みだったりとか、そういうことでたくさん失敗したなと思います。そう思って、改革をしていこうと思いました。で、まず思ったのはですね、もうだって転職なんだからとか、16時間、ごめんなさい、ここ撮っていいですからね。これね、全部写真許可もらってます。このパワーポイントの間は大丈夫ですから写真撮ってください。まず自分の価値判断を疑おうと思いました。もう自分の思ってたことは違ったんだなってことをすごく気づいたんですね。何が一番気づいたかっていうと、4ヶ月休んで戻ってきた時に、職員がものすごい怒ってると思ってたし、保護者から非難合々だろうと思ってたんですね。戻ったらね、これ本当に感動したんですけど、職員はみんなお帰りなさい、待ってました。
本当に帰ってきてくれてよかったですって言ってくれたんですね。もうそれで病気治りました。もう一つ、保護者の皆さんが、長先生やっと帰ってきてくれてよかったですって、まあ、その間も大変だったんですけどね、いろんなことがあって、それを話すともう4時間半かかるんで言いますけど帰ってきてくれてよかった、ありがとうって迎えてくれるなんて想像もできなかった。それが職員が迎えてくれたことで僕の気持ち、心の病は治り、保護者が優しく迎え入れてくれて、温かく迎え入れてくれたことで、プラスアルファもっと頑張ろう、頑張ろうっていうのは自分らしく頑張ろうという気持ちになりました。誰かのために頑張ろうではなくて、自分らしく頑張ることで誰かのためになればいいなというふうにモチベーションが変わってきたというのは本当は正しいんですけどね。だからたくさんの思い込み、先入観を持ちながら、間違えた判断をする、本質を見ようとしないで周りばっかり一生懸命外枠を埋めようとするということをやってきました。で、ちょっと暗い話になっちゃったんであれなんですが、別に暗くないですよ。僕今楽しく仕事してるし、日本一自由な雇われ連中ですから大丈夫なんですけど、それが一番 ICT を入れる前の背景でしたね。で、ちょっとここで、じゃあ先入観とか思い込み、それから固定観念、自分の思っていることが本当に何ていうのかな、本質を見ているのかな、本当にそれが本質を見ているかなっていう実験をですね、ちょっと時間ないから5分ぐらいでやりたいと思うんで、誰かちょっと手伝っても一人でいいんで手伝っていただいていいですか。何か立候補してくださる方いますか。せっかくの機会なんで。あ、じゃあどなたかお願いします。一人で大丈夫ですか。じゃあもしどなたかよかったらぜひご協力お願いします。ありがとうございます。助かります。ありがとうございます。いや、もうね、ちょっといやらしいからテーブルに一個ずつ入れて大丈夫です。はい、ありがとうございます。ここ広げてきます。大丈夫ですか。あ、大丈夫です。はい、ありがとうございます。何かあると白いコップのところがある。じゃあですね、はい、一つは白いコップです。一つは、ちょっとおしゃれに、ね、コーヒーショップなんかでちょっと出しそうな色のコップ、もう一つは兼業カップです。で、一つ言ってきますね、本物です。すごい。それにですね、各テーブルに1本、これ僕のポケットマネーで皆さんにご馳走する、7番のお茶がありますので、ぜひ3つのコップに注いでみてください。でね、兼用カップはね、ちょっと少なめのがありがとうございます。今注いでいただきながらちょっとお話をすると、私には保育の師匠がいまして、保育の経営の師匠ですね。今でも保育コンサルタントとして全国で活躍をされている方、僕3年から4年、桑戸慎二っていうんですけどね、もうべったりくっついていろんなことを教わりました。彼がいなかったら僕はこの業界にいなかったと思います。で、その桑さんがね、このことをね、口で喋るんですよ。皆さん価値観についてもう一回考えてみませんかって、すごい話上手なので。だけどさすがの桑戸さんも本物は出しませんでしたけど、実はね、今日用意した兼用カップ本物だって言ってるということは、本当に衛生的にもきちんと管理をされたものです。ご安心ください。で、さっき何て言ったかっていうと、先入観とか思い込みで本質を見誤ってないかなっていう話をしました。今お茶が注がれた
コップ見てみてもらえますか。中身は自分で入れたんですからね。自分で開けたんですよ。新しいペットボトルを自分で開けて、自分でコップに入れてみて、どうですかね。検尿カップに入れるもんってあれですよね。で、白いカップっていうのは通常使いますよね。で、茶色いコップは少しおしゃれめな感じで、見えると思います。僕もあの研修に頼まれてこのデータやること多いんですけど、実際にやるのは初めてです。どうですか。中身同じです。本質は同じものです。だけど僕たちが生きてきた経験とか、それからその場の雰囲気とか、これがもしあのこんなおしゃれなとこじゃなくて病院の待合室だったらもうちょっと芸術的だったかもしれないですけど、ね、僕この話を皆さんにちょっとお伝えしたいなと思って、昨日ですね、これダイソーで今ねジョークグッズで売ってるんですね。でもそこのねダイソーのねあの8個入って100円ぐらいで売ってるんですけど、ぜひあのやってみてください。本物ですと。で、きちんとそれで飲んで大丈夫ですって書いてありますから、それは心配なさらないで、使用済みではないです。大丈夫です。ただ、もしね、よろしければ、検尿カップで飲んでみてください。どなたでもいいです。嫌だったら飲まなくていいです。じゃあ。せっかくだからちょっと手つけて、はい、せっかくですからね。僕もね、昨日初めて飲んでね、じゃあ僕もこういう話してるのに嫌だった。何かというとちょっとね、雰囲気出そうと思って少し高いところから注いでみたらちょっと合わなくて、うわ嫌だなと思ってね、昨日それをフェイスブックに載せたりしたの。じゃあ飲む気分だけ味わってみましょう。冗談みたいな話です。でも、味が違うような気がするんですよ。本物、同じものなのに。どうなんだろう、美味しいのかしら。でね、これについては、気持ちいらないですよね。全員のコップ用意しておいたんですけど、あまりにも引いちゃうと困るので、各テーブルにしましたが、ごめんなさいね、戻しますね。言いたかったのは、本質を見ようとしたときに、みんな同じお茶なんです。けど、僕たちは検尿カップは検尿するコップとして見ているし、白いコップは、普通の会合とかで使うようなコップで、茶色いコップは大体お店とかで出すときにあまり白いコップで出さないですよね、お茶とかね。少しおしゃれめ、あるいはお金を払ってお茶を飲むときに出すことが多いのかなと思います。で、みんなでお茶でも飲みましょうって言ったあの理由はですね、何かを改革しようとするとき、例えば僕たちが思いがちなことありますよね。いや、だってあの人現場知らないでしょとか、園長も言われるんですよ。園長だってあんまり現場に来ないじゃないですか。特にここに全国に出られてるような先生、あの園長先生方はね、あんまり園にいないことが多いからね、言われがち。そんなことない、そんなことないんですよ。しっかり考えてるし、でも自分の持ってる固定観念って怖いんです。非常に怖い。7万のペットボトルに入って開けたばかりのお茶でさえ検尿カップに入れると本質的なものが変わってしまった気がしてしまう。ちょっとそんな体験をですね、今日してみたいなと思って、やってみました。気分悪くされた方いらっしゃったらごめんなさい。でも気分悪くするっていうことは偏見を持ってるってことですからね。はい、じゃあ次に行きます。まず自分の価値判断を疑おうというのはですね、ちょっと言い過ぎかなと思ってます。なぜかというと、今まで生きてきた経験とか、そういうものって非常に大事だからです。その、経験あるいは自分らしさのもとに何か仕事していくっていうのは非常に大事だし、ただ、目の前で同じものを入れてもそれが見えてしまう、それが違って見えてしまうっていう危うさを僕たち一人一人が持ってるんだなっていうことを理解しながら何かを改革していかないと、やはり次のステップに進む時のに本質を見誤ってしまうんじゃないかなという、問題提起で、出しました。同じお茶、全く同じものなのに味が違うように感じたり、高級そうに見えたり、
おしっこにしか見えなかったり、何かを変えようと思った時に、そのものの本質を、冷静に客観的にですね見る、そういう訓練が必要なのかなというふうに思います。で、もう一つ大事なこと、これも僕がすごく思ったことです。改革をしてきてみんな同じ方向を向いていると思ってました。これね、先週行ったあの牧場の遠足なんですけどね、この話しても8時間半かかるのでやりませんけど、みんな同じ方向を向いて同じ理念ですから、法人で保育園いっぱいあろうが、一つの保育園の中で50人職員がいようが、理念は一つだし、僕たちで言えば保育所保育指針に書いてあることは一つしかないですよね。だからみんな同じ方向を向いてる、みんな同じことを分かってくれてるって思ったら、みんながみんな、みんな分かってくれてる、みんなと、理解し合えている、みんなが同じ方向を向いているという幻想を捨てなきゃなというふうに思いました。でこれからお見せするのはよくネタで使われるので、もう、あんまり時間かけませんが、何に見えます？これね、研修、職員園内研修とかでもやったんですけど、何に見えます？声出してください。アヒル、アヒル、ウサギ、アヒルにも見えるし、ウサギにも見えますよね。同じ絵見てるんですよ。同じことをみんなでやろうとするときに、アヒルのように見てる人もいれば、ウサギのように見てる人もいる。もっと違う意見もあるかもしれませんね。同じものを見てるんだっていうのは幻想だと思いながら改革をしました。もう一つ、これも有名な騙し絵ですよね。何に見えます？女性の後ろ姿。女性の後ろ姿に見えますよね。もう一つ、他にはおばあさんに見えますよね。そうなんです。見えない。ここのところは耳だと思うと、向こう側向いてる綺麗な若いお姉さんに見えるんですね。でここのところが顎だと思って、これが口だと思って、これが目だと思うとおばあさんに見えるんですよね。皆さんが今見ているのは同じ絵ですけど、同じものではないと理解されている。これが騙し絵でやってるからあれだけど、例えば理念方針でみんなも同じ方向を見ている、今回のこのソリューション、今回のこの問題を解決をしようとしているときに、みんなが同じように解決しようとしていると思ったら間違えるから、それをさっき後で ICT の話行ければいくんですが、大事にしていかなきゃいけないなというふうに思いました。あと、僕たちがこれもね、よく保育業界だと最近ちょっと出てくるんですけど、例えば僕たち一人一人が子どもたちに平等に接するとか、人には平等に接しようとしたときに、平等って何ですかっていうときにも意見が変わるんですね。これ野球を見たい子どもたち3人、平等に1個ずつの、箱をあげました。背の大きい子は見えます。背の中くらいの子も見えます。でも背の小さい子は見えません。これね、意外と日本の平等ってこっちの考え方が非常に多いんですよね。食べたくない子の口に同じ量のものを突っ込む、おしっこ行きたくない子も並ばせてトイレに行かせる、いろんなことありますよね、保育業界ね。お昼寝をしたくない子もしたい子も同じベッドで同じ時間に同じように寝させて、寝ていたい子ももう早く起きちゃう子ももうちょっとあんた寝てなさいから、もう時間なんだから起きなさいっていう日本の保育的な平等があった。でもこれいろんな考え方あるんでね、別にいいんですけど、同じ3つの箱があったとしたらすごく平等じゃないですか、この絵。大きい子はもう自分の力で立つことができる、中くらいの子は少し介助が必要、小さい子は2つ分のもしかしたら中くらいの子の倍、大きい子にはしなくていい介助をしてあげなければならない。これが本来に保育園がやるべき平等の正しい姿かな。 100% ではないと思いますけどね。そういうことをですね、でもこれについても平等、こっちの平等だと思ってる人はこっちの平等だし、こうやって絵で見せられちゃうとあそうかもと思うかもしれないけどね、うちの保育園でも昔ありましたね、来られた養成校の先生からお菓子もらってね、人数もあったんですね、お腹
このお菓子好きな人は2つ食べりゃいいし、食べたくない人は食べなきゃいいのに、一人一個です園長先生、一人一個ですって言ってね、食べたい一生懸命、食べたくない一生懸命一個ずつだったりね、面白い業界だなと思いながら、これも同じことを見てると思ったら違うんだなっていう一つの例なのかなと思います。もう一つ大事なことは、自分以外の本当の気持ちは実は分かるわけがない。組織改革をする上でも、だからこそでも同じ人たちばかりじゃないから社会は成立をしてるし、人生は楽しいし、みんな違ってみんないいし、だから僕は壊れた結果こう思いました。自分らしく仕事しようと、もう作ろうでやめようと、もう結局自分に嘘つけないでしょで、いう考えに至って、次働き方改革をしていったと。で、今日時間の都合もあるので、あんまりちょっと本当はね、ここもね8時間20分かけたいところなんですけど、それはやりません。すごい聞きたいんですけど社会の常識と保育園の常識が全く違いました。もう恐ろしいぐらい違うことを、僕は、復帰してから、冷静に考えたら全然違ったんですね。で、社会の常識って何かというと保護者の常識です。保護者の常識と、保育園の常識が違いすぎた。それを徹底的に合わせました。知識、働き方、残業、有給、常識、とかも含めてですね、サービス残業、残業をする人は能力ない人にすることだよっていうふうにどんどん5年間ぐらいかけて啓蒙しました。あとコンプライアンス、ガバナンスの強化、よく言われてますけどね、労働基先ほどもね、それ労働基準法違反ですよって、松本さんおっしゃってくださいました。そういうところいっぱいありますよね。きちんと時間の管理をして、残業代は申請によってきちんと支払うようにしてますし、何か判断するとき、エビデンス、例えばお熱の子を迎えに来るときに、この子はそうもうさ、熱上がりがちだからさ、もう電話しちゃえばみたいな、結構ね、ブラック的なことをやるんですよね。それを、きちんと厚生労働省の感染症ガイドラインだったり、東京都の、うちで言うとね、東京都のそのガイドラインにきちんと合わせて、それをもとにきちんと説明をして、お迎えに来てもらうとかね、そういう要は縁側の変な風土で保護者を振り回すのをやめました。あとは自分らしく働くためにどうするべきか、楽しく働くためにはどうしたら、いいかっていうことを考えてくれと。今まで尊重してこなかった個性とかプライベートを最大限尊重してみました。離職率もう相当減ってしまってですね、今ちょっと逆の意味で大変なんですが、後で言います。あと、失敗をかなり責められる風土だったところ、失敗を安心してできるようにしました。チャレンジしての失敗はもう一切責めません。ただ例えばアレルギーの子にアレルギー食をあげてしまったとか、そういうのは絶対ダメですよね。それはしてはいい失敗ではない。チャレンジしての失敗は、責めないということをしました。なのでうちの園は1年生でもかなり積極的に発言をしてくれます。業務の効率化とか削減は当然しました。ここで ICT 生きてきましたので後で説明します。あと目的の説明できないことは廃止しました。保育やってる上であるんですよ。なんでこんなことやってんのっていうことがいっぱいあって、でどうしてやってるので、納得いく説明ができないことは、今どんどんやめてます。それによって効率化はだいぶ図られるし、職員も何のために働いているのか目的意識を持ってくれるようになりました。それから、指示命令系統を明確にしました。役職によって園長が判断すること、主任が判断すること、副主任が判断すること、もピラミッドちゃんと作り直しました。なので、園長がダメと言ったらダメな風土は作ってます。ただ園長がダメと言ったことについて説明を求められます。僕が説明できないことはひっくり返ることもある。そういう風土を作りました。あと、保育職員の個性と社会的立場の尊重、これもいろいろ言うと怒られちゃうこともあるんですけど、例えば個性的な格好をしたい、とかいうことも尊重してますし、多少の常識の範囲であったら髪の毛それだっていいじゃん。あるいは、コミュニケーションが非常に上手な職員とコミュニケーションがそれほど上手な職員も認め合いました。子どもたちは、あの先生はコミュニケーション上手だよね、あの先生はあんまり喋るの得意じゃないんだよねっていう多様な大人の中で生きていくことができる、そこを尊重すればですね。なので、これはもう昔から解説当初からなんですけど、うちは保育者はエプロンをつけて、みんな同じ色のエプロンをつけて保育をするとか、そういうことはしていません。
それから、園長は、任せることに徹しました。全部やってました、自分で1日16時間、全部任せました。ルーチンを一切持たないことにしました。そういう時に忙しいのはなぜか分かりません。はい、あとは園長としてサーバントリーダーに徹しました。これはリーダー像っていっぱいあるじゃないですか。いっぱいいろんな本も出てるし、俺行くぞって引っ張ってくる人もいれば、そうじゃない人もいる。僕のやり方として、僕の性格、優しくて真面目で、あんまり人に強く言えなくて、結構シャイで、初めての人苦手でっていう性格なので、サーバントリーダーになったら楽だったんですね。要は、職員が、思ってることとかやりたいことを、そうか、やってみようかって言ったり、はい、わかりました、じゃあそれは園長頑張りますとかね、そういう形でのリーダー像に自分でわざとなってみたら、きちんと周りになったんですね。これは各園長先生の性格、経営者の性格にもよるんだと思うんですけど、僕はサーバントリーダーがやりやすかったなと思います。あと、子供たちが、失礼、職員はいつでも子供たちが一番って言ってていい、もうそれでいい、風土を作りました。ただ唯一施設の中で園長だけが、申し訳ありません、園長は職員が一番です、子供が一番ではなくて職員が一番です。その一番の職員たちが頑張ってくれることで、子供たちが一番と言える保育園ができるはずですということで、そこら辺を風土を変えてきました。で、今はどうだったのか、昔は40何時間残業なんて全員が当たり前、それもサービス残業だったし、有給取得なんか 0. 何パーセントだったしっていうところからですね、離職率に関してはもう辞める人いなくなっちゃってですね、育休復帰率も今回で来年また4人帰ってくるんですけど、育休復帰 100% です。有給取得率はまだ低くて 80% を超えて今 100% を目指してますが、職員がやっぱりね足りなくてね、ちょっとまだ 100% いけてないんですが、 80% 以上は十分確保してます。一般職員の平均の月の残業時間は2時間、行事があるときでは3時間いっちゃうかな。でも主任はね平気で5時間6時間10時間残ったりするんですけどね、一般職員はもう、月に2時間3時間、園長先生今月は頑張りました、残業ありませんって見せてくれる人もいます。残業することは偉いことではないという風土がちゃんと染みつきました。で、その後、もう一つ、そうだな、勝手にね、僕何にも言ってないのに、水曜日はノー残業デーって言い始めて、ノー残業、水曜日はノー残業デーっていう紙を作って、パソコンの前にパンと置くんですね。そうするとパソコン作業できないから帰るしかないんですよね。なんていうことも、職員自らやってくれるようになりました。みんなは、頑張んなきゃダメなんです、残業しなきゃできないんですって言ってた人たちも、本当は嫌だったんですね。本当はそんなことするの嫌だった。で、やっと ICT のお話を、ちょっとだけやります。業務効率化については見直しました。書類の見直しで保育園に帰って見てみてください。同じことを何回も何回も書いています。それを一つにしました。あとサーバーで一元管理することにしました。もう保存するのは1箇所で、フォルダ決めてもその中に保存しておけば去年の履歴なんか一瞬で見れるんですよね。保育園ってね、手書きの文化だから去年のものを見ようとすると倉庫に行くんですよ。で、倉庫で何千枚ってある書類の中から探すんではなくて、30年のお便りの30年の3月のお便りの何とかのっていうのを完全にフォーマット化しました。だから職員はいつでもそこに書類を探しに行けます。今ちょっとやりたいのは写真 のタグ付け、要はこの子の写真が欲しいって言った時にピッとこの子を押すとバーって出てくるのが欲しいなって今業者さんにお願いしているところです。それから、パソコンも増設しましたし、それは完全に指導計算を満たす内容にしてもらってます。書類の方もあったかでしょう。あと投稿員システムの導入によって事務職員1人いらないぐらい、本当に業務効率化できました。僕が補助金申請で、4日間かけていたものが今12秒で出てきます。それぐらい効率化できました。で、全部手書きでタイムカードだったり手書きだったり写していた作業も全てなくなりました。あと IC ゲートの導入、これは、保護者が、登録をすれば自分の持っているパスモやスイカで園の中に入れるようにしました。前まではピンポンピンポンって朝数百回対応してた時もありました。もう全てやめました。あと一斉連絡システムを採用したことによって、今日中に出勤しなきゃいけない、今日は台風だから気をつけて迎えに来てくださいから、今日の運動会は雨になって6年連続雨なんですけどね、雨だから体育館でやりますとかいうのも全部一斉連絡で済むようになったんで、一件一件連絡もしなくて済むようになりましたとかね、話せばここもすごく時間かかります。
あと確実な情報共有の徹底によるサービスの強化と負担軽減をしました。保育の仕事、ここは外から来て、他の一般職と何が違うんですかって聞かれることがあります。いろんな答えあると思いますが、僕が一番考えの感じているのは、保育所っていうところの職業が他の職業と違うのは、連携が非常に大事だということだと思っています。13時間解消していれば、その間の連携、それから職員間の子どもたちの情報の共有、保護者の状況の共有、すべてが連携のもとに成り立っている。その連携にかなり ICT を使うべきであると思っています。ただ、ここのところはまだこれから改善の余地がうちの保育園はあります。あと保育の可視化による保育の質向上と職員負担軽減、玉川大学さんがどこって書いてくださいましたが、僕はうまく使われてるだけなんであれなんですけど、今保育の見える化、保護者に今日あった保育説明するのってすごい大変じゃないですか、ね、1人に何分かかるか、それをドキュメンテーションという形 の、 その写真で今日あったエピソードを貼り出すことによって、もう子供を迎えに来る前に今日何があったか保護者が理解をした上で来てくれます。で、プラス、何が、問題かというと、迎えに来た保護者しか分からないというのが問題だったので、そこは ICT のシステムを入れて、キッズノートというシステムをうちは入れざるを得なかったじゃないや、入れたんですけど、それで見れるようになっています。あと、写真とかのフル活用、それから、エンデーにクラスエリとかいろんな便りありますよね。ああいうものも全部 ICT、 もちろん紙でも発行今してますけど ICT で送るようにして誰でも見れるようにしています。また、提供する保育の質を向上するために高校の職員、にっていうところで発達支援ソフトを入れました。かなり選びましたが、今はうちはチャイルドケアウェブっていうところを入れてます。なので、今有名になってるICT 補助器一切使えないんですね、うちね。もうかなり前から入れちゃってるし、個別に入れちゃってるのでね。でも、そのことによってですね、知識経験がある職員と知識経験ない新人職員でも子どもの成長をある程度同じ物差しで見れるようになったんですね。この子の担任が年度の代わりによってこの次の人に変わった時に、この子の見立てがかなり変わってしまうということに非常に危惧をしていました。なので、そのチャイルドケアウェブっていうもの、発達支援ソフトっていうものを物差しとして使いました。この物差しで見れば、ある程度、スキルが違っても、ある程度一定のところで計画や、その子の発達の支援ができる。そういうことのために ICT の中では発達支援ソフトを入れてきました。で、もう一つはそれを、これ全体的に言えることなんですけど、それを記録をしています。ICT ってね、何が一番って言っちゃうあれだけど、記録ができるんですね。手書きで残したものは PDF 化すれば、まあ記録はできますけど、基本的にはほっといても記録をしてくれるので、例えば東高園のシステムなんかは、じゃあ3年前の3月28日の午後3時に何人の子どもがいたまで一瞬で分かるんですよね。そういうことが、これから、必要な監査とかで必要なことになってくるのかなと思いますし、記録を探すことにものすごい時間がかかっているはずなんですね。それは ICT によってかなり変えられるのかなと。他にもいっぱいあるんですけど話しません。時間があれば見てみよう ICT の、活用実践というところでお話ししようと思ってはいましたが、ちょっと時間もあれなんであれなんですけど、ちょっとだけこれはじゃあ動画はじゃあ土橋さんだけ映します。ビジュアルがいい人を映しておいてください。じゃあ、美しい人たちを撮っております。これキッズノートをなんで今わざと iPhone に変えたかっていうと、保護者が iPhone とか、iPhone というかスマホで見てるんですよね。もうほとんど何割だろう、8割9割じゃないですかね。家でパソコンを開いてそれで見るという人は本当少ないと思います。このシステムはパソコンでもタブレットでも、スマホでも見れるんですけど、例えばお知らせっていうところを開くと、これね、まだシステムにいっぱい言ってるところなので、ドキュメンテーションも大して見やすくはないんですけど、例えばオリーブ組っていう2歳が、何をしたかっていうのがこういう形で見えてるかな。見えてます。まあこんな形で円にも貼ってあるんですけど、見るにはなってます。同じ ID で入ってくれば、それこそね、沖縄にいるおじいちゃん、静岡にいるおばあちゃん、全員が、子どもたちの姿が見れます。
これはドキュメンテーション壁新聞というものです。まだまだうちはスタートと言えば長いけど、まだまだ改善の余地あるんですけど、で、もう一つね、アルバムっていう機能があって、うちはね、なかなか保育のエピソードをですね、お伝えをすることが難しかったんですね。なんでかっていうと、ドキュメンテーションが今日あったことアルバムみたいな扱いになっちゃって、ます。だけど、それも大事なんですよね。帰りにね、やっぱり立ち止まって、親子で、今日あったことを一生懸命話すんですよね。これをエピソードにやっちゃうとね、映らない子供が出てくると、難しいなと思って、っていうのはうちは長時間保育、13時間保育でやっぱり東京なんで、夜8時までっていう保育園ですから、家に帰ってゆっくり子どもたちと喋れない時にここで少しでも喋ってほしいなっていう思いがあって、やってますが、でもね、素敵なエピソードがあるので、この ICT を入れてからはエピソードをこう保護者の方に保育のエピソードをピックアップしてお伝えできるようになりました。これは2歳児さんが、電車に乗って公園に行った、電車にすごい興味を今持っていて、切符を自分で買って入れたいとかね、いろいろちょっと今取り組みがあるんですが、でそういった子どもたちがどんな表情でその電車に乗ってるのかっていう、これは完全にエピソードなんですよね。これは1人にピックアップはしてないエピソードですけど、1人にピックアップするようなエピソードも ICT だと載せることができる。そういうことは保育の質を高める、見える化っていう意味では非常に役に立った事例でしたね。これなんかは、これ僕も一緒にいたんですけど、子どもたちが実験にかなり保育中に興味を持ったんで、1時間半も電車とバス乗り継いで、科学館に行ったんですけど、そこで子どもたちがどんなことを、どんな思いでこんなことをしたのかとかいうことが、ものすごくタイムリー、要は、この子たちが家に帰る頃にはもうこれアップできてるんですよね。そういう形で即時的にまずアップができるということと、ちょっとその話すると長くなっちゃうんですけど、このエピソードで、子どもたちの育ちについて保育者同士が振り返りができるということが非常に大事なんですよね。その話はもう今日は、できませんが、そういう保育の質の向上もきちんと使えるんだなというところをご理解いただければと思います。あと3分とかあります？はい、で、先生のお話を聞いていただきありがとうございました。今日話をしたかったのは、まず風土改革必要です。保育園業界いろんなことあります。今日お話があったようなこと以外にもね、心を痛めたことは僕はたくさんありました。だけどやっぱりコンプライアンス、ガバナンスっていうところも言われている時代ですから、そういうところをきちんとね、やりながら行くことと、保育者が働きやすくするためにはどうしたらいいかって言ったら、効率化っていうのは非常に大事になってくるのと、効率化はね、大変だと思うでしょ。例えばこういうシステム使うの非常に大変じゃないのって思うかもしれないんですけど、例えば、今さっき話したように、帰りに一人一人2分ずつお母さん喋って20人の担任クラスだったら40分かかるわけですよ。3分で済むでしょ、見たら写真で。で、そこであったエピソードを聞きたい人はもういくらでも聞いてくれればいい。それは40分かからないからとかですね、そういうことにも十分使えるし、まだまだメリットいっぱいあります。今日ちょっとお話をね、 ICT についてはあまりできませんでしたけど、でも大事なのはそのバックグラウンドとして、それを目的ではなくて、何を解決したいかの手段で選んでいってほしいなというところが一つ大きなところとしてあります。目的の手段化だけは気をつけながらね、進めていければなと思いますので、よろしくお願いします。ごめんなさい、ちょっと時間伸びちゃいました。失礼しました。これで私の方からの話を終わります。ご清聴ありがとうございました。